どうもしゅんです。こんにちは。今回は自己 PR の作り方が20分でわかるという動画になっております。これから自己 PR を作ろうと思っている方や、今そんなに強いエピソードがなかったりとか、自己 PR に困っている人に向けた動画になっております。ということで本日は岡本さんと節政くんに来ていただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回は相談者として節政くんに来ていただいたんですけども、自己 PR って作ったことありますか？はい、いや、まだ作ったことがなくて、今回岡本さんに見てもらえるっていうことで作ったんですけど、自信がないですね。おー、よろしくお願いします今日なんですけれども、全体的に自己 PR ってどういう風な目的のものなのかとか、作っていくにはどういうやり方したらいいのかなみたいなテンプレートも紹介して、これだけ見れば自己 PR 作れるよっていう風な情報をお届けできればと思うんで、よろしくお願いします。ありがとうございます。ではまず最初にですね、1点だけお伝えしておきたいなっていうところがありまして、この講座を見ると自分の自己 PR の持ってるパワーが10だとすると、それが100になるかっていうと、そういうものではなくてですね、やっぱり大事なのは自分自身の原体験だったり、実際出してきた結果っていう、これが大元になるので、それを魅力的に伝える10のものをちゃんと伝えきれてなくて、3とか4になっちゃってるっていう人が10とか11、12くらいに伝えるための技術としてこれからお伝えするので、ないものがあるようになったりとか、そういう魔法みたいなものではないっていうところだけご了承いただければなと思います。はい、それでは自己 PR の作り方講座完全版をやっていこうと思います。まず目次なんですけど、まずは自己 PR 何のためなのっていう風なところから、自己 PR のテンプレート、話す順番、あと話す順番とですね、もう一つ考える順番っていうのが別でありまして、そこの順番で紹介していこうと思います。そのテンプレート分かっても具体的なものがないとどう作るのっていうのがイメージつきづらかったりすると思うので、平均的な経験をされている方みたいなイメージでアルバイト経験を一つピックアップして具体例として紹介していこうと思います。最後にまとめをしていく、そんな流れで紹介していくので、よろしくお願いします。じゃあ早速なんですけど、自己 PR 何のためにするのか、自己 PR 何のためにすると思います？一般的には企業の人に自分がどういった強みとか魅力があるのかを伝えるものだと思ってます。素晴らしいですさすがです。結構多いのが、自分が伝えたいアピールポイントを伝えるためだって思ってしまっている方がすごく多かったりするんですけど、これは間違いで、大事なのは企業目線、採用する面接官がこの人を採用したら自社で活躍してくれそうだな、伝えた結果そう思ってもらえるような内容を伝えることが自己 PR で大事なことになりますというところを前提として、具体的にテンプレートっていうところがやっぱ知りたい方が多いんじゃないかなと思うので、入っていこうと思います。まず最初はですね、話す順番のテンプレートになります。まず最初はタイトル、次が前置き、その次に課題、問題、決意、そして実際課題をクリアしていくための具体策1、2、3、そしてどんな結果になりましたよ、最後にタイトルを繰り返す、これが基本的な流れになります。話す順番これなんですけれども、考えるときにこの通りに考えるとうまくいかないんですね。どういうところかっていうと、例えば自己 PR であれば、私はこうこうこういう強みがある人間ですとか、まあそういったところが一般的にタイトルになるんですけれども、自分ってどんな強みがあるんだろうっていうふうに考えてもなかなか難しかったりすると思うんですよ。なんでその時に考える順番を変えていただければと思うんですけど、最初に考える順番としては、まずは結果から、どんな結果を出した内容をエピソードとして選ぶか、それを選べば面接官に伝えたときに、あ、この人いいね、一緒に働きたいな、そう思ってもらえるか、という視点でまず考えるというところで、結果から考えていって、そしてその次にその結果を出す要因となった具体的なポイントは何かっていうところで、解決策1、2、3、この3つを考えていく、そしてその次にどんな課題があったかな、そしてその課題を解決しようと思いましたみたいな部分を考えて、前置きとしてどんな話をするのかっていうのを面接官に伝えてあげた方がいいので、背景説明の前置きっていうところを考える、そして最後にタイトルとタイトルを繰り返す、タイトルタイトル繰り返すって、これシンプルな話で、自己 PR お願いしますって言われた時に、私の強みは〇〇ですとか、私の自己 PR は何々ですっていうふうに言うところが最初のタイトルで、最後が以上ですっていうふうに終わる方結構多かったりするんですけど、こう以上ですっていう終わり方続くとですね、まあちょっと冷たい雰囲気というか、そういう印象を与えてしまうので、以上です以外の盛り方で自然と終わったよって相手に伝えるために、話し終わった後にそれが私の自己 PR ですみたいな感じで繰り返してあげると、綺麗に相手に終わったよって伝えられるので、そういうことでタイトルとタイトル繰り返すっていうのが入ってきます。じゃあ実際にですね、こっから具体的なところを考えていこうかなと思うんですけれども、最初に考えるのは5番の結果からっていうところなんですけど、重要なポイントは何かっていうとですね、どんな結果を選ぶのっていう時に、客観的にそれを伝えた時にすごいって思われるものと、あとですね、数字ですね、例えば点数だったりとか売上とか人数っていうので数字で表現できるっていうものが良かったりします。
よくあるもったいないなっていうものだと、自分の感情として嬉しかったですとかっていう主観的な表現になっていて、それを伝えた時に相手にどれだけこう仕事のインパクトに置き換えれるのかなっていうところがあまり想像してもらいづらい、そういう表現になってしまう方とかが結構もったいなかったりするんで、やっぱり自分がすごく良かった、嬉しかったって思えるってことはきっと客観的にも素晴らしい結果につながってる、そういうエピソードなんじゃないかなと思うので、そういった周りに伝えた時にどう思ってもらえるかという視点で選んでいただけると良いなと思います。で、今回ですね、具体例としては塾のアルバイトしている方の例で考えていこうと思います。今回挙げた例としては、結果として担当していた生徒5人が全員志望校に合格したというふうな結果を元に考えていくようにしました。ここのエピソード選びっていうのがすごい大事なんですけれども、候補をお伝えしていくと、まずアルバイト王道ですね、はい、結構で質問されるのが、アルバイトとかって人事の人って聞き慣れてるから良くないんじゃないですかとかっていう風な質問を受けるんですけど、全然そんなことないです。なんでアルバイトだったりとか、あと勉強もなんか勉強の話って良くないんじゃないですかって言われることあるんですけど、全然 OK です。勉強って普通に評価されやすくてですね、はい、なぜかというとですね、就職したらみんな新しいことを学ぶわけなんですね。っていう時に新しいことを学ぶ能力が高いかどうか、学んで結果を出せるかどうかっていう時に、学業面でそれができてる人って、つまり一回それで成功体験あるんで、就職してからも学ぶ能力高いよねって相手は想像しやすい。あと勉強って1日でうまくいくものじゃなくて、やっぱ積み重ねがやっぱ必要なものだったりするんで、そういう積み重ねができる人なんだっていうのが伝わるっていうのは、活躍イメージ湧きやすかったりするんで、学業面でいい成果を出してる方とかっていうのは十分にアピールできる内容だと思っていただければと思います。ちなみに鈴政君は学校の成績はどうですか？学校の成績は意外とこう見えて高い方で、 GPA は常に 3.5 以上は。いいですね、いいですね。例えば GPA 3.5 っていうのも、学部が200人いる中で5位ですとかっていうことをすると、すごく上位にいるのが伝わりやすかったりもしますし、例えば GPA 3.5 も平均 2.0 の学部で 3.5 ですっていうと、周りと比べて高いっていう、そういうところを伝えやすかったりするんで、そういった一つの工夫をするとより印象付けやすかったりします。あとはまあサークルとかですね、サークルとかは逆にちょっと注意点とかがあって、結構サークルでこういうのどうですかって相談を受けるので、多いのがですね、新歓でリクルーティング頑張りましたみたいなところをエピソードで上げてくれる方多かったりするんですけど、これはですね、逆にちょっと危険だなって私は思っていて、やっぱり新歓の勧誘する時期って短いと思うんですよ。でも学生生活って4年生で就活している方であれば、丸3年大学生活を行っているので、その中の本当1ヶ月か2ヶ月の話っていうところで切り取るよりも、もうちょっと長期なものだったりとかという風なエピソードを選んだ方が良かったりするんで、そういう時点を意識していただければと思いますし、あと部活ですね。部活もすごく良くて、高校まで部活やってる方って結構多いと思うんですよ、はい、なんですけど、大学まで部活やってる人って結構少なくないですか？少ないですね、はい、やっぱり大学まで続ける人って、もう何かを一つ本気で取り組んで長期間やってるっていうことができている人、そういう人ってやっぱり就職してからも本気で取り組んで成功を残してくれるんじゃないかっていう想像がすごくしやすい、人事を安心させやすい、そういったものなので、部活動のエピソードとかも良かったりしますし、はい、あと趣味っていうところで言うと、例えばゲームの話とかで入れちゃダメなんじゃないかっていう風に思ってる人とかって多かったりするんですけど、別にそんなことなくて、客観的にすごいって伝わればいいので、例えばゲームでも本気で打ち込んでて10万人プレイしてるゲームのランキングで10位に入りましたって言うと、めちゃくちゃすごいじゃないですか。っていう風にそれを伝えた時に、客観的にいいね、その一つの分野でそこまで上を目指して実績出せるんだったら、うちの仕事でも頑張っていけるかもね、こういう風に思ってもらえるものであれば、趣味だったりしてもゲームだったりしても全然 OK かなっていうふうに思ってます。例えばなんですけど、はい、これ本気で打ち込んだ経験が期間がすごく短かった場合っていうのは、やはり人事から見た時にあんまり評価が良くなかったりとかするんですか？めちゃくちゃいい質問ですね。これですね、ポイントがありまして、まず一つの視点では、さっき言ったみたいに長い方がいいって言ったじゃないですか、はい、でもそれだけじゃなくてですね、もう一個軸がありまして、期間以外の軸で言うと、そこで出している結果のインパクトの大きさ、この2つの軸で決まってきます。なので短かったとしても、その短い期間で出した結果が、例えば10万人参加しているトーナメントで1になりましたみたいな内容であれば、短かったとしても、え、すごいね、10万分の1の人材なんだっていう風になるエピソードになるんで、そしたら多少短かったとしても別に気にならないというか、こっちの方で相手は興味持ってくれるんで、とか逆にその短期間で成果を出すということを大事にしましたっていう話にしてもいいと思いますね。次に考えるのは4番の具体的な解決策になります。どういうことかというと、シンプルに結果につながった具体的な行動っていうところを3つ目安に挙げていただけるといいかなと思います。
これはですね、例えば ES とかで言うと文字数によって3つ入れるとさすがに合わないよっていう時とかは2つにするとかでも全然大丈夫になってくるので、そこら辺は柔軟に考えていただければと思うんですけど、はい、今回の塾のアルバイトの例でいくとこんな感じですね。1つ目、勉強が嫌いな生徒にはまずは私を好きになってもらえるようにプライベートな話をして仲良くなることにしました。そして2つ目は難しすぎて意欲が低下しないように生徒一人一人の学習進捗に合わせて宿題を変えました。3つ目には家庭の学習環境を整えるために親御さんと面談をして受験への向き合い方の意識統一を行いましたみたいな感じですね。ここですね、細かいんですけどポイントがありまして、はい、よくある失敗っていうのは生徒と仲良くなるように心がけましたっていう時、はい、同じこと言ってるのにちょっと違いがあって、それ何かっていうとなぜその行動をしたのかっていう理由がないと、はい、その行動が結果につながったのっていうのが人事が聞いても分かんなくなっちゃうんですよ。なんでなぜその行動をしたのかっていうのを、はい、スッと相手の頭に入るように、勉強が嫌いな生徒でも勉強に興味を持ってもらうためには私を好きになってもらって私に興味を持ってもらったら勉強やろうかなと思ってもらえる、だからプライベートな話をして仲良くなろうとしましたみたいな、そういう背景だったり要因っていうのが伝わるように意識するっていうところが大事ですね。何のためにそれをしたのかっていうのが伝わるとより再現性を持って仕事でも問題を解決してくれるんじゃないかなっていうのが伝わりやすくなって良くなります。じゃあ次は3番目ですね。3番が課題だったり問題、はい、プラス決意っていう風なところなんですけど、これ問題をわざわざ言うって何、課題を言うのって何でだろうみたいな、こういう風にうまくいって最高の結果出してるから私いいじゃんって言った方がいいんじゃないかなと思う人多いんですけど、はい、実はもったいなくて、例えば漫画とか思い出してほしいんですけど、はい、最初から主人公がめちゃくちゃ強くて最後まで勝ち続ける漫画よりも、はい、強い敵が現れて負けて悔しくてでも絶対やり返してやるんだと思って修行して強くなって勝っていくみたいなストーリーに波があるから人って話に引き込まれていく。確かにところがあるんで、この自己 PR 伝える時も同じで、ストーリー性に深みを持たせるためにあえて課題だったり問題っていうのを言う、そしてそれを乗り越える、こういうふうにやろうと思ったんだ、でこの決意をセットで伝えてあげるとエピソードを伝える時に相手により伝わりやすくなっていきます。なんで今回の例で言うと、勉強嫌いな生徒もいて当初は全員合格が難しそうでしたみたいな課題、しかし私は担当したからには絶対全員を合格させたい、そう思って取り組みましたみたいな感じとかですね。で決意を入れていくと、次が前置きで、これはもうめちゃくちゃシンプルで、はい、何の話をするか分かりやすく伝えるっていう風なところなんですけど、例えば塾のアルバイトであれば、私は個別指導塾の講師として3年間アルバイトしていましたみたいな一文を入れてあげると、あ、これからそれに関する話が始まるんだなっていうのが伝わるのでいいかなと思います。この細かいポイントなんですけども、長い期間やってる場合、例えば3年間とかってもう学生生活ほぼフルでやってるよねっていう状態であれば、長期間やってるっていうのはプラスに感じてもらえるので、長い期間やってるんであればその期間も入れるといいかなと思います。別に短かったらわざわざ入れる必要もないっていう感じですね。はい、で最後にタイトル&タイトルの繰り返しなんですけれども、エピソードから考えて、そのエピソードに当てはまる人ってどんな人だろうって考える感じですね。自分はどんな人だろうっていう考え方ではなくて、このエピソードをやってる自分ってどんな人だろうっていうふうに考えるのがポイントで、はい、重要なのは自分っていう一人の人でもいろんな側面があると思うんですよ。友達思いな側面もあれば、勉強に一生懸命取り組む側面もあれば、サッカー大好きだよっていう側面、いろんな側面もあると思うんですね、はい、という中でこの面接という場でこのエピソードを使ってどの側面を見せていくのが一番効果的なのかな、こういう考え方をしてどんな人ですっていうのを最後に乗っけていくって感じですね。自分いつも最初にどういった強みがあるのかなって考えてからエピソードをちょっと考えてしまったんで、すごくためになります。で今回の塾のアルバイトの例であれば、私は困難な状況でも試行錯誤しながら取り組み乗り越えられますみたいな感じですね。最後の6番目 もう同じで、ほぼほぼ繰り返しですね。そういうふうに取り組み乗り越えられるのが私の自己 PR ですみたいな終わり方になります。でじゃあ最後ですね、くっつけて全体になっていくとこんな感じですね。私は困難な状況でも試行錯誤しながら取り組み乗り越えられます。私は個別指導塾で講師として3年間アルバイトをしていました。勉強嫌いな生徒もいて当初は全員合格が難しそうな状況でした。しかし私はどうにか全員志望校に合格させてみよう、そう決意して取り組みました。そこで私が行ったことは、まず一つ目に、勉強が嫌いな生徒にはまずは私を好きになってもらえるようにプライベートな話をして仲良くなるということを大事にしました。そして次に行ったことは、難しすぎて意欲が低下しないように勉強にみんながついてこれるように生徒一人一人の学習進捗に合わせて宿題の難易度を変えることを行いました。また家庭での学習というのが非常に大切になるため、学習環境を各家庭で整えてもらおうと思いまして、親御さんと面談をして受験への向き合い方の意識統一というところを行いました。そのような取り組みを続けた結果として、担当していた生徒5人全員が志望校に合格することができました。このように私は困難な状況でも試行錯誤しながら取り組み乗り越えることができる、それが私の自己 PR です。
こんな感じですね。はい。わかりやすい。やっぱり、同じエピソードでも伝え方が違うだけで、印象とか通過率がぐっと変わりそうですね。よく添削してて感じるのは、100点のエピソードなのに、この伝え方だと10点になっててもったいないなとかは感じることは結構ありますね。例えばさ、やったことに対してそんな工夫例が3つもないよとか、こう自分そんな頑張った工夫あるかなみたいな、なんか多分迷いがあると思うんですけど、はい、そういった場合ってどういうふうに考えれば導き出せるんですか？その悩み抱えてる方すごく多くて、例えばそれこそ塾の講師やってる方でも、目の前のこと一生懸命やってるだけで、どういうことを工夫しましたって聞いても出てこないって方めちゃくちゃ多いんですよ。なんでそういった方におすすめの方法はですね、誰かと一緒に作るっていうのをおすすめしていて、はい、そうするとですね、そのアルバイトで毎日どういう時間の過ごし方してましたとか、生徒に声かけるときどういう声のかけ方してたんですか、っていうのを聞くと、あ、その声のかけ方普通よりもすごくこういう風な点がいいと思いますよっていうのを気づけたりするんですよ。自分では無自覚なんで気づけないんですけど、他人からするとそれすごいよねってことって結構あったりするんで、一人で分かんなかったら周りと相談しながら客観的に見てもらうっていうのがいいんじゃないかなと思います。 ありがとうございます。じゃあまとめに行こうかなと思います、はい、まず話すときっていうのはこちらに書いてるような順番で 1,2,3,4,5,6 っていう風に話すんですけど、今回皆さんに知っておいてほしいポイントとしては、話す通りに考えるんじゃなくて、考えるときにはまずは結果から、どういう結果のエピソードを話せばそれを伝えたときに面接官に、お、この人採用したらうちで活躍してくれそうだな、そう思ってもらえるにはどんな結果を出してる話がいいかなっていうところから考えていく。その後はこちらに書いてるような具体的な解決策 1,2,3、 その後にストーリー性を持たせるための課題プラス決意っていうところから、最後に分かりやすく伝えるための前置きとタイトル話す、こういう順番で考えて話すときに順番を入れ替えるっていう風にすると、スムーズに自己 PR が作っていけるので、ぜひ参考にしていただければと思います。で最後にですね、今の岡本さんの話の感想をいただいてもいいですか？最初になんか自分の強みは何だろうとか、そういった風に考えてたので、うん、先にエピソードを作ってから最後に、つまりこういう人間だよねっていう風に導き出すっていうのがすごく今日は勉強になりました、うん、次回の動画では実際に節馬作君の自己 PR を岡本さんに添削していただこうと思ってます、はい、なので今回見てくださった視聴者の方はぜひ次回の動画も見てください。ちなみに岡本さんのチャンネルではより詳しい自己 PR の内容とか他のことも解説しているので、よかったら下の概要欄から覗いてみてください。ということで皆さんありがとうございました。ありがとうございました。就活会議と旬ダイアリーで自己分析ツールを共同開発しました。40問の質問で自分では知らない意外な性格が診断できます。就活生の皆さん、概要欄からぜひ使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。